なんだお前。バカ野郎め。浜田に助けてこれいけるんかな。いけるか。危な。実家下ろすか。いや降りてくるこれない。それは割とこの時間ほんまにお互い無駄な気すんねんけど。この竜頭悪いんやろな多分。マジで。降りてくれたわ。やばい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 。信頼ってこと